鍋でございます。タラは見えませんが、お味はどうでしょうか。タラ、じゃじゃん。大きいタラがここに。タラ。よいしょ。臭い。春肉。春肉じゃない。春肉入れるの忘れた。ちょっと切ってないからさ。じゃあ、いただきます。タラー。おいしい。めっちゃおいしい。はい、ここ。これだけはちょっとできたやつ。本当は温めて食べようと思ったんですけど、冷たい。朝の鮭はうまい。鮭、昨日残ったおいしい。今タラ鍋オンリーだったから、このままでちょっとカラスが狙ってる。あ、どんなのですか。9時41分。これは